どうもこんにちは、旬だよりメンバー就活生の高橋涼香です。本日はですね、私の方からちょっと就活に対して悩みがあるので、それをですね川瀬さんに解決していただこうというような企画になっております。川瀬さん、本日はよろしくお願いいたします。川瀬と申します。簡単に自己紹介しますと、私東大出て、それから、ボストン大学ですね、情報システム工学の理学修士と、あと MBA を取って、その後メーカーの後に AT 管理というコンサルティング会社に入って、ソフトバンクに入って、今は独立してコンサル会社をやってます。私の今の就活の悩みなんですけど、就活のモチベがどうしても上がらないっていうのが悩みです。今長期インターンをやってて、でここでいろいろ目標とかも会社を大きくしたいっていう気持ちもあって、この仕事に没頭してしまってるからこそ他の企業あまり見る気になれない。でもやっぱり周りの大人から言われるのは、ファーストキャリアっていうのはすごく大事だから、一回就活をして広い世界を見た方がいいっていうふうに言われるんですね。でもやっぱり今自分のやりたいことがあるからっていうので、なかなか就活のモチベが上がらないなっていうのが私の悩みです。じゃあまずなんだけど、そもそも就活のモチベーション持ってる人っているの？いないと思うよ。というか、それって私も東大受験したけど、東大受験したいなってモチベーション上がってるやつなんて、もうちょっとおかしいんじゃないですか多分みんな就活を頑張れてるのは、大手に行きたいとか、すごく稼ぎたいとかっていうのがあると思うんですけど、私の中にそういう欲があんまりなくて、別に就活してそれでいい会社行ったらなんかうまくいくっていうのは、これは相当間違ってて、でもそれって刷り込めてるじゃないですか。はい、もう実際会社の中に行ってみると、偉くなる人って、別に東大だから偉くなりますっていう人は確実的には多いけれど、別に東大出たってなんかとんでもない使えないやつとかいるし、そしたらやっぱりそんな人絶対にちょっと上いかないし、やっぱりそこら辺はですね、なんかちゃんといろんなことを経験して会社の中でモチベーション出した方がいいですよ。就職活動にモチベーション出すよりは、会社の中でモチベーション出る、ただ今やってることです。今インターンやっててめちゃくちゃ面白いじゃないですか。それがモチベーションなんですよ。よく言われるのが、ちゃんと広い世界を見た方がいい、それ見た方がいいです、はい、でもそれって就活なの？就活したってなんか面接官になんかくだらないこと聞かれて、それで広い世界見たって言うんだったら、ちょっと違いますよね。むしろ私自分自身がやってなくて後悔してるのはバイトとかなんですよ、はい、コンサルやってても例えば小売業界のことはっきりと何も分かんないんですよ。やっぱり経験ないから、いろんなところでバイトするとか、まさにインターンするんですよ。それはやった方がいいと思います。広い世界っていうのは別に会社だけじゃないから、ボランティアやったりとか、学生の間でぜひやってほしいのは海外旅行、世界旅行とかですね。広い世界を見なきゃっていうのもあるんですけど、やっぱりその大きい会社に入らなかったら将来大丈夫かなとかっていう、ね、そういう不安もあるんですよね。ですよね。でもこれって私の時にもそこそこいい大学を出て大きい会社に入った人が今安泰かっていうと、全然安泰じゃないわけなんですよ。みんなどこ行ったかって大銀行行ったりしてたわけで、はい、もう世界の中で日本のバンクっていうのはもうナンバーワンだったんですよ、はい、将来安泰だと思ってたら、だってみんなバタバタっと合併して50ぐらいになったらだって追い出されてとか、そんな感じですよね、だから今ですね、大きい会社というのは結構やばいです。これから大きくなる会社に行くんだったら私は大賛成です。これからどうすればいいかっていうのは、やっぱりやりたいことやるっていうのは結構基本だと思います、ただやりたいことがですね、自分がやりたいビルのところと、あと社会の動きってあるじゃないですか、これから伸びるところでなおかつ自分がやりたいところでマッチしたら、それはやるべきですね。ただ何もやることがないんだったら就職はしといた方がいいと思います、何もやってないまま引きこもっちゃうというのは、これはやっぱりまずいと思います、ただ大事なのは、やっぱり漫然としたままいると何もできない人になっちゃうんですよ、これすごい怖くてですね、会社員でいい会社行ってても、いわば言われたことだけやってますって言うとですね、何もできない人にもう瞬間になっちゃいます。だからもう自分がやりたいことをやりたいように工夫して進めていくっていうのはですね、これは素晴らしいと思いますよ。下手に大きな会社入って使えない人になるよりはよっぽどまともです、私はなんか肩書きだけ見るとエリートっぽく見えますけど、実は就活してないんですよ。え、
当時はあの理系だったら研究室がお前どこ行けって勝手に割り振るんですよね。え、大学側からですか？大学が。だから就活は、あ、そうですか、分かりました、もう1秒です。理系だったらものづくりの会社がすごいだろってことで、一番学科が推薦してたのってどこだかっていうと、聞いたことがない会社に行きまして、王子製紙って言って分かるかな？知らないでしょ。紙作ってる会社なんですよ、うん、私も王子製紙ってところに行ったんだけど、まあ、瞬間もなんかつまんなくて鬱になって、うん、ただその当時結構ですね、日本企業勢いあったから、せっかく東大に出たんだけど、まあ、海外留学行ってこいみたいな感じで行って、まあ、そこで MBA 取って帰ってサクッとやれて、それでもう就職先なかったんですよ、はい、負け組が行くところだったんだから。最初の就活で別にこけたところで別にもちろん人生変わりますよ、でも罰印つくわけでは全くないです、